した伊勢市です。車内にお手荷物忘れ物ないようにご注意ください。橋を渡り JR 海部口へお回りください。5番乗り場の電車は9時31分発賢島行き特急です。5番乗り場から賢島行き特急が発車します。伊勢神宮にご参拝のお客様は進行方向の後ろの階段を上がり、橋を渡って JR 快速口の方にお回りください。伊勢神宮ご参拝のお客様、進行方向の後ろの階段を上がり、橋を渡って JR 快速口の方にお回りください。車内にお手荷物忘れ物ないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。伊勢市です。車内にお手荷物忘れ物ないようにご注意ください。小間行き特急です。5番乗り場から小間行き特急が発車します。階段を上がり、橋を渡って JR 快速口の方にお回りください。伊勢神宮ご参拝のお客様は進行方向の後ろの階段を上がり、橋を渡って JR 快速口の方にお回りください。ご参拝のお客様は進行方向の後ろの階段をご利用の上、橋を渡って